ご紹介いただきます。じゃん。このような感じ。じゃん。説明書でございます。プロペラ袋。本体です。二軸カメラ。充電バッテリーです。フライト時間はだいたい23分でございます。オプティカルフォロー、ソーナーコントロールでございます。透明色プロペラでございます。4枚です。USB ケーブル、充電器でございます。プロペラの以上でございます。よろしくお願いします。